石川県の金沢から七尾間を走る七尾線の415系の普通電車の撮影を前回貨物線を経由して車庫止めまでを紹介しましたが、今回は七尾駅から和倉温泉方面に伸びている本線を利用しての車庫止めとなります。七尾駅構内と藤橋踏切の間での撮影となります。約 3,4 分間遮断機が閉まりっぱなしになります。
おまけで特急かがり火。